お久しぶりです。今日は香港に行ってちょっといつもと違う風景で撮影させていただいております。やっぱり自分の台所よりずっと高級感があると思いますね。それを置いといて、今日のテーマはキャバクラ。やっぱりそれについてもう少し深掘りしていきたいと思います。この間ね、ジョージさんと一緒にコラボ動画を作って、イギリス人の観点からいろいろなカルチャーショックについて語っていたんですけれども、その中の一つはキャバクラで、この間同僚と一緒に飲み会に行って、もういろいろ盛り上がっていったんですけれども、その中である女性が、キャバクラに行く男性マジで付き合うのが無理だと言い出したのがきっかけで大バトルに展開したんですね。で、みんなの意見を聞いた上で自分なりに改めて考えるようになりました。キャバクラって単なる娯楽なのか、それともなんか現実を歪んでいるのかとか、いろいろね、ちょっといろいろ考えるようになりました。この動画ではそれについて語っていきたいと思います。一つの解釈としては、キャバクラっていう空間は社会的役割を維持する装置なのではないかなと思います。これはどういうことかというとですね、例えば会社の中で地位のある人間、例えば上司だったりとか、経営層の人たちですね。こういう人たちは会社の中ではすごい、権威や影響力を持っていて、すごい尊敬されている存在ではあると思います。ただ一方外に出ればですね、その影響力、そのポジションが瞬く間に消えてしまいます。極端に言えばただのおじさんになりますよ言葉を選ばずに言うと。だから、その状態で普通のバーだったりとかパブに行く場合、同じように人から関心を持たれるのか、尊敬されるのか、女性と話す場合、同じようにスムーズに会話ができるのかといえば、おそらく現実はそんなに甘くないですよね。むしろ現実とのギャップに突きつけられる可能性が十分高いと思います。これは個人の自尊心、これまで築いてきた自分の価値に対して脅威になり得ると思います。一方でキャバクラという空間ではその構造が逆転する。お金を払うことで自分の話に興味を持ってもらい、笑ってもらい、肯定してもらえる。ここで一つ考えたいのは、それは自分自身の魅力によるものなのか、それとも構造によって作られた魅力なのかっていう点です。つまり現実世界では維持できないかもしれない社会的な優位性や魅力を一時的に再現できる場所でもある。そう考えるとキャバクラは単なる遊びではなく、ある種のステータスの保護装置として機能しているとも言えるのではないでしょうか。その前提に立つと、仕事の延長線上で利用される分にはある程度の合理性があると考えられます。組織の中での関係性を円滑にしたり、立場を維持するための場として機能しているのであれば、それは一つの社会的な役割とも言えるのかもしれません。ただ一方で、若くて独身の男性がこの空間を利用することについてはちょっと違う見方ができると思います。実際僕の周りでも同世代で行ってる人はいるんですが、その場合は何を求めているかといえば、目的はごくシンプルで、可愛い女の子にチヤホヤされることによっていく。そこで考えたいのは、その体験は本当に自分のためになっているのか。そういった環境に身を置くことで、自分の中のコミュニケーションの基準が少しずつ影響を受けていく可能性はあるのかなと思います。そしてそれがここから話す認識のズレとつながってくるのではないかなと思ってます。キャバクラって基本的に何を言っても笑ってくれるし、肯定してくれる環境なんですよね。でそれって一見居心地いい空間なんですが、同時にフィードバックのない世界とも言えるでしょう。もし自分の発言に対して常にポジティブな反応しか返ってこなかったら、本当に何が面白いのか、どういう会話が自然なのか判断できなくなってしまいますね。その状態でいざ利害関係のない現実の人間関係に戻った時に同じように通用するのか、会話が噛み合わなくなったり、場合によっては不自然に映ってしまうこともあるかもしれません。自分では普通だと思っている言動が相手にとっては違和感のあるものになる。これは少し怖い部分でもあると感じました。でもやっぱり現実的な人間関係を持つことで、そのプロセスを通して自分が打たれ強くなったり、人間として丸くなったりとか、徐々に
ちょっと成長していく過程があると思います。だからカバカラについていいか悪いか一言でちょっと判断するのが難しいかもしれませんが、もし同じような金を使うのであれば普通の、形で経験を積む方が長期的には価値があるんじゃないかなと個人的には思います。例えば、女性とデートしてでそのプロセスを通して、自分のコミュニケーション能力が上がったりします。ここから少し視点を広げると、キャバクラって単純な娯楽ではない気がします。もうちょっと社会的なインパクトを与えている気がします。例えば、キャバクラに行くためにはある程度の金が必要なんですよね。で、多くの女性にとってある程度の経済力を持っている男性と付き合うことが好ましいと言えるでしょう。そうすると、そういう金を稼いでいる人たちっておそらく時間が限られている。で、その限られている時間の中で多くの時間をキャバクラで過ごしていることがあるとするなら、本当に人と出会う確率が著しく下がってしまいます。自然な関係を構築するかがより困難になってしまいますし、でこれがちょっと極端に言えばですね、少子問題につながっているのではないかなと思います。だってね、ちょっと待って、はい、今回少し抽象的な話は多かったですが、本当に日本についてコメント欄から学ぶことが多いので、ぜひ皆様の意見も聞かせてください。実際にキャバクラに行く人のリアルな感覚や、この文化はどんな役割を持っているのかについても含めて、いろいろ教えていただけると嬉しいです。はい、それではまた次の動画で。I see